俺がみんなを守るんだ。そんなの関係ねえ、そんなの関係ねえ、でもそんなに関係ねえ、でもそんなに関係ねえ、そんなに関係ねえ、そんなに関係ねえ。はい、おパンティー。お笑い芸人の小島よしおさんが幼稚園児の前で持ちギャグを連発披露。最初は無反応の子どもたちも、ついにはノリノリで一緒に踊り出す。この動画は一体何？お願いします。小島よしおさんが裸姿で得意の持ちネタを披露しているのは、肌の露出には大敵の蚊から身を守る CM 撮影の一コマ。今回は幼稚園児を前に熱演。子どもたちの可愛い表情の変化が見どころです。蚊が差し迫っている。俺がみんなを守るんだ。そんなの関係ない、そんなの関係ない。出来上がった CM がこちらです。でもそんなに関係ねえ、そんなに関係ねえ、そんなに関係ねえ。はい、おっぱ、蚊が差し迫っている。俺がみんなを守るんだ。はい、そんなに関係ねえ、そんなに関係ねえ、そんなに関係ねえ。はい、おっぱ。あ、大丈夫ですよ小島さん、アースノーマットがあるので。大丈夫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 。アースノーマットは有効成分が部屋の隅々まで行き渡り、蚊を駆除。部屋に入れさせません。部屋と子供たちを守るアースノーマット。やっぱ園児たちが4歳5歳なんで、言うこと聞かない部分もあったんで、僕がそんなの関係ねえをやってる時に、子供たちの前でやるんですけど、子供たちはね、その笑わないでくださいっていうことを指示をね受けてやるんで、それはもちろん僕知ってるんですけど、普段は笑わない子がいたら笑わせようとしますし、最終的にはみんながこう笑えるようなステージ作りを心がけてるんで、でもこう指示が笑わないでくださいっていう感じだったんでね、心を鬼にしてと言いますか、笑わないでもやるっていう、でもやっぱこう笑わない子たちを前でやってる、そのメンタルを見てほしいなと思いますね。あの時の俺のメンタルを心の目で、見てほしいなと思います。今回ですね、私のギャグが、満載の、CM になっていますし、その表情などもね、とても面白いものになっていると思いますので、そのあたり、そしてね、園児たちとのね、共演もね、そのあたりも、含めて、ぜひ、ご覧になっていただきたいなと思います。よろしくお願いします。ピヤピヤピヤ。小島よしおさんが子どもたちを蚊の脅威から守る CM に出演。幼稚園児の前で持ちギャグを披露し、子どもたちに大受け。テレビ朝日 AI アナウンサー花里ゆいながお伝えしました。